ジョーダン・ハミルトン。ボールを引き受けたパトリック・アウダ、ハンドオフからスムーズさま、ジョーダン・ハミルトン。キックアウト、空いた圭介、スリーポイント、スコアを奪いました。素早く運んだ空いたからホールモラレックス、笹倉を振り切ってアウダに合わせる。アップテンポなバスケットでテンポよく得点を奪っています。ジャスティン・ハーパーのボールがずれる、奪ったツネタ、ツネタが行く、ツネタが行き切った。LJP、ショットクロックは残り1秒になった。時間を使った青森、 LJ ピークのスリーは落ちます。アウダが行く、一人で行った。近い間合いでホールモナレックスのディフェンス、手につかない。さあ池田が行く、池田が行く、リバウンド確保は、おっとシュートまで行きましたけれども、もう一度行きました。相手が運んでいく、スピードのミスマッチをついてキックアウト。ホールモナレックス、北側のタフな守備、回り込みながら目線も送りながら自ら行きました。パトリック・アウダからハンドオフ、池田雄一、先ほどはいいディフェンスあった鎌田を振り切っていきます。潜り込む、潜り込む、パスにする、アウダを使った。越谷18点、青森16点です。今度は池田がすぐさま運んでいく、強気のアタック。ジョーダン・ハミルトン、 LJ ピークを振り切りに行く、タフショットを沈める。池田からアウダ、また池田、シュートフェイク、ここも目線のフェイクも使いながら入り込んできました。そのあたりも踏まえてシュートというのを決めてみせました。井上宗一郎、コーナーからスリーブロック。さあ力強く切り込んでいく、タップショットにさせました。中を固めた青森、一気に前へ、パトリック・アウダだ、見事。アイザック・バッツ、ショットクロック残り2秒に向かう、時間を使った青森ですので、タフショットにもさせました。相田圭介がいった、スピードのミスマッチを生かしました。スリーポイントというのは高確率を残している松山、ここはインサイドでの得点。ジョーダン・ハミルトン、コーナースリー決まった。笹倉も間が空いている、スリーを狙いました。一気に前、一気に前、常田がいった、決める。今シーズンアルバルクから加入のビッグガードです、笹倉レイジです。さあハミルトン、ここはオープンになった、スリーポイント。ただこのフリースローは落ちます。おお、高い位置からプレスに出ていきます。越谷かいくぐってホールモナレックス、スリーポイント狙い撃ちました。拾ったのは空いた、ジョーダン・ハミルトン、ホールモナレックス、切り込む、切り込む、アウダが拾い直し、フローターを決めました。ジョーダン・ハミルトン、スリーを狙ってくる、おお決めた。コートに入っています、池田を使います。池田、ここは間合いが空く、スリーを狙う、ナイスリバウンドです、決めた。さあどう組み立てるか、池田低く通してアウダ、ここはフローターになりました。ここは見事なパス、そしてバッツでした。ジャンパーと見せかけてのフェイクでした。相手が切り込んでいきました。ゾーンディフェンスですから、必然的に外は少し距離が空きます。そこを見逃さなかった LJ ピークです。さあ青森ついていきたい、アウダのフローター。LJ ピークを起点にオフェンスにもリズムが出てきた越谷、常田晃平、下がりながらのシュート決めてみせました、2ポイントです。3ポイントが確率決まっている越谷、少し差を開かれつつあるのは青森、うまく使いました、ホールモナレックス。パトリック・アーダです、相手を使う、ドライブ、パスにした、ホールモナレックス。北側、下がりながらのシュート、反転のシュートも落ちました。そこから素早い攻撃、アウダを使った、ナイスパス、そしてナイスダンクでした。北側が入ってくるような、そんなポジションでした。その北側の切り込み、タフショット、リバウンドは、おお、バッツが手をかけましたが、東海林が奪いました。そして速攻、相手圭介。ここでインサイドにも強みを持たせることができるジャスティン・ハーパー、さらにはコテラもコートに入ってきています。
越谷です。相田圭介、アウダに目線を送る。アウダを使った、また手をかけました。さあ追いつけるか、青森のポゼッション。東海林はスリーを狙う、リバウンド残しました。青森セカンドチャンス、ジョーダン・ハミルトンとジャスティン・ハーパー切り込む、パスにしてアウトだ。2点差です。ジョーダン・ハミルトン、そしてジャスティン・ハーパー、ここはコテラが立ちはだかる。体をショットを沈めました。リバウンド、ここはハミルトン、バックが出ていない時間帯です。東海林コーナー3はどうだ、決まった。ジャスティン・ハーパー、コテラ、ハミルトン、ゲイリーの5人です。松山スリーポイント狙う、リバウンド確保で進めた。そこからの速攻、空いたホールモレ・アレックスを使った。これで3点リードです。やり返せるか、奪ったぞハミルトン、素早く走っていたのはスネタだ。ホールモレ・アレックス速攻完結です。これで3点リードです。やり返せるか、奪ったぞハミルトン、素早く走っていたのはスネタだ。これで4ポイント差。パトリック・アウダー、そしてジョーダン・ハミルトン、スリーを狙う、どうだ、決まった。さあ越谷はしのいでその点差を詰めたいディフェンスです。池田雄一、松山を背負います。回り込みながらパスにする、スカウトから相手のスリーだ。ジョーダン・ハミルトンを使います。ハミルトンドライブ、アウダに合わせてきた。これでキャリアハイの30得点。空いたからハミルトン、スリーポイント間合いが空いていた、逃しませんでした。残り時間も少なくなってきました。少し時間を使いながらというポゼッションは青森は、それでも池田ギアを変えた、ギアを変えた、パスにしてアウダだ、来たー。